さて、追っ始めるか。
精霊さんたち、なんだか答えてくれるような気がしますね。ここら辺で一休みするか。それ、生贄の烙印ですね。お師匠様から教わりました。その烙印を刻まれたものは断末魔までもが闇の者どもの供物になるのだと。あなたは運命さえ司るほどの天使や悪魔のごときものに挑まれるおつもりですか？そうだな、いつか一発ぶん殴ってやんねえとな。馬鹿げてます。無知蒙昧というか。思いや感情は魔術にとっても欠かせないものよ。でも相手は宇津代の断りすら通じない超絶の存在なのですよ。人々を巻き込み魅了する巨大な王の流れ、宇津代のいかなる刃も触れえぬ強運たか。あれは人の姿はしていても霊的にそう呼べるものではありません。宇津代において一人として並び得るもののない存在、まさしく絶対者です。あの者が黙示録に記された五番目の御使いが受肉した姿、闇の鷹なのだとしたら恐るべきことです。その鷹こそ彼に烙印を刻んだ張本人です。だったらなおさら。シール家、私たち魔術師は人よりも多少はこの世界に内在する諸力について知識を持ち合わせています。でもその知識ゆえに時には召しになっているのではなくって。どういうことですか？おっしゃっていることの意味がよくわかりません。奇跡然とした奇跡のみに心を奪われるのではなく、目の前にある事実にも目を凝らしてごらんなさい。彼はまだ生きているのですよ。運命に抗い生き抜いて、そして彼は出会った。レイジュの森の魔女フローラ一番の秘蔵っ子シール家に。私にあの人に力を貸せと？それを決めるのはあなた自身。神は運命を与えたもうけれども、それを選択するのは人の子よ。私はそう信じています。その目でしっかり見極めてきなさい。この出会いがあなたにとってどんな意味をなすのか。よっしゃー、イノシシ仕留めたぜ。今晩は肉だ肉。困りましたね、焼くのにちょうどいいものが。あ、食いてえか、こいつで焼いて。ファルネーゼ様、これは。キノコよ、さっき見つけてきたの。これは毒キノコです、食べられませんよ。ですか。さて、追っ始めるか。
それでは行ってまいります。あなたたちに精霊の祝福があらんこと。いらしてたのね。声をかけてあげればよろしいのに。ほんとたくましい子たちだこと。少々危ういところもあるけれど、これでお気に召しまして。それにしてもどういう風の吹き回しかしら。あなたが私に頼み事だなんて。それも誰かのために。同病愛憐れむといったところかしら。それとも利用しているだけ。古き友よ、あなたにまだ人としての心が残っていると信じたいわ。私が手を下さずとも、あの者もまた因果律に導かれし一因子なのやもしれぬ。そうね、神は運命を与えたも、出会いという運命を。その目でしっかり見極めてきなさい。この出会いがあなたにとってどんな意味をなすのか。皆さん、これを指に結んでください。髪の毛？お前の？どうしてこれを？電話をできるようにするためです。テレパシーよ。電話？うさんくせえな。そこで今回のトロール退治では、皆さんには私の指示に従っていただきたいのです。んだと？冗談じゃねえ。ちっとばかし魔法が使えるくらいでリーダー気取りか。それが一番合理的です。戦況全体を把握して皆さんにそれをお伝えできるのは魔術師の私だけなのですから。トロール襲撃の際、村人が立てこもるとしたらここでしょうね。やはりここに陣を張るしかない。けれどこの場所は、はあ、お師匠様の言いつけでなかったら誰がこんな村。どうした？寺院の立っているこの場所はかつてこの土地の精霊を祀った神殿の跡です。法王朝はこうして精霊信仰の聖地を踏み潰し、教義を自らの権力を誇示する道具にしています。人々は神の名を唱え争い、神の名を唱え救いを求めます。繰り返し飽きることなく、自分たちが忘却しようとしている者たちにこそ自分たちを救う鍵が隠されているかもしれないのに。だったらやめりゃいい。お前にその気がねえなら、何もそんないけすかねえ連中のために危ない橋を渡ることはねえ。言われたから嫌でもやるってのはガキの使いってんだぜ。なんて礼儀知らずで不真面目な人なの。こんな人が私の運命であるはずない。絶対なあ、トロールの大軍だ。来た。シールケ、準備はできてるわよ。準備に取り掛かるわよ。トロールがこんなにたくさん。
トロールの大嫌いな性別した木の実をぶちまけるのよ。私は石泥さんと救出に当たります。ってとこか。そいつを倒せば下っ端どもも。皆さん、これから魔術でこの寺院に防壁を張ります。霊障には時間がかかるので、それまで寺院を守り抜いてください。手分けしませんか。あの大きいトロールを狩りましょう。すごい、あの男ならトロールどもからこの村を。Oh!
ベ、ゲプラ、マルクト、アテ、ベ、ゲドゥ、レ、オラーム。トロールが、これがあいつの魔術。結界には近づけねえらしいな。まったく大した冗談だぜ。厳しいですね。
最後は一人か。お手数をおかけしました。アスカとファル姉ちゃんの姿が見えねえぞ。まさか洪水に巻き込まれて。すぐ探さなきゃ。どうだ。ダメだ、どこにも見当たらねえよ。ファルネーゼ様は、お二人はまだ見つからないのですか。まだ動いちゃダメだって。大丈夫よ、きっと無事だわ。今シール家が二人のオドを探してるから。私の責任だ。私が力に溺れてしまったから。もっとしっかりやっていれば。おい、肩の力を抜け。そんなにシャチホコばってちゃ普通にやれることもできやしねえぞ。お前はよくやったぜ。正直驚いた。お前がこの村を救ったんだ。少々荒っぽかったかな。誰も責める奴はいねえよ。つうことでよろしく頼むぜ、魔女殿。いました。感じます。二人のオド。二人とも無事です。でも、これは、トロールに連れて行かれてるようです。致命傷じゃないけど、今すぐ動くのは無理ね。一晩明かせば傷も癒えるでしょう。ですが、それを待っているゆとりは。出発してください、一刻も早く。ファルネーゼ様をお願いします。行ってくる。
冷たおい、ぼさっとしてるな。置いてくぞ。